か一体か前足岩本恵美香と彦志翔です。はい、お願いします。お願いします。お願いします。今日も暑い中練習お疲れ様でした。はい、めちゃくちゃ暑かったですね。今日45度ぐらいありましたね、多分これくらい感じる。本当に本当に、うん、今もちょっと照り返しが暑いですもんね。やばいです。はい、じゃあ早速、はい、ゲストを呼んでいただきましょう、はい、ブラジルが生んだスーパースターペドロ選手、お願いします。お願いします。はい、自己紹介をお願いします。ペドロです。よろしくお願いします。はい、お願いします。お願いします。最初の紹介がブラジルが生んだ、はい、はい、まあブラジル人なんでやっぱり本当にテクニシャンの、まあ、ブラジル人っていう感じのプレーをする選手で、本当に期待の選手なんで、今日は深掘りしていきたいと思います。はい、お願いします。お願いします。ではコーナーの中で何て呼べばいいか、なんか呼ばれたいニックネームとかってありますか？はい、いや、ないです。ペドロで大丈夫です。ペドロで。ペドロ。じゃあ、はい、ペドロで呼ばさせていただきます。お願いします。お願いします。それでは改めましてペドロにお話を伺っていきます。よろしくお願いします。はい、まずは日本でプレーしようと思ったきっかけって何ですか？プロになるために来ました、日本。うん、はい、ごめんなさい、今プロになるために。あ、なるほど、はい、簡潔に、はい、別にポルトガル語じゃなかったですよ日本語でした。日本語が普通に上手なので、そう、今びっくりしちゃいました。ありがとうございます。全然大丈夫だよね、日本語は。いつから日本にいるんですか？今年で4年目です。あ、4年目、はい、それでこんなに喋れるんですね。すごい、すごい、ありがとうございます。藤枝に来て、まあ、もう何ヶ月か、ね、経ったかと思うんですけど、はい、生活はどうですか？慣れました？慣れました、はい。おー、なんかこっちに来て美味しかったものとか。ご飯っす。ご飯が美味しかったです。ご飯が美味しい、はい、何のご飯が美味しかった？爽やかっす。サラダ？爽やか。あ、爽やか。爽やか。あ、はいはいはい、やっぱり爽やか、はい、行くんですね。美味しかった。静岡来てよかったね。よかったっす。こう思ってなかったから。けど、もともとは熊本の高校に行ってたんで、うんうん、熊本だと何が美味しかったの？何が美味しかったっけ？寮のご飯とかだった？いや、そんな美味しくなかったですね。寮だ、寮。そんな。ご飯自体美味しくなかった？はい。そうなの、はい、熊本ってでも静岡の方が美味しいです。馬刺しとかね、うんうん、なんだ、馬刺ししか浮かまない。豚骨ラーメンとかあるじゃん。食べれないですね。あ、食べれないんだ。どうも。なるほど。じゃあ静岡ぴったりじゃないですか。ぴったりでしたね。よかったです。私個人的に ね気になるんですけど、爽やかのハンバーグっていうとデミグラスソースとオニオンソースとあるじゃないですか。ソース問題ありますね、はい、絶対出てくる。それはペドロはソース何かけたか覚えてます？最初の言った時、このデミグラス、いや違う、オニオン、オニオン、オニオン、なるほど、正解です。オニオン派、正解です。彦師匠もオニオン派です。デミグラスかけるのはちょっと違うなっていう。どっちもかけるけど、うん、オニオンの方が美味しい。オニオンの方が美味しいよね、はい。ちなみになんですけど、私は半分塩コショウ、あ、はいはいはい、半分オニオンかけるんで、もしよかったらやってみます。やってみてください。じゃあちょっともう一個いいですか？あ、はい。爽やかで、うん、クレヨンしんちゃん作ったことありますか？なになに、どういうこと？え、静岡県民ですよね。県民です。爽やかのあの形あるじゃないですか、こう、うん、牛がいて、はい、こういうあの鉄板のプレートの形ですよね。あれ2人で行くと、あのかぼちゃかぼちゃ、人参人参で、ハンバーグでクレヨンしんちゃんできる。知らなかった。ペペだろ、はい、クレヨンしんちゃんって知ってる？知らないです。あ、わかんないんだ。じゃあ今度そうだよね。ピコ師匠から伝授してもらって、はい、後でクラブハウスで教えてください。お尻出せばしんちゃんになるんで、よかったら皆さんもやってみてください。やってください。はい、さあ、ペドロ、質問戻りますね、はい。オフの日っていうのはどんな風に過ごしてますか？ゲームしたり、うんうん、海いたりしてます。何したり？ゲームしたり。ゲームしたり。海いたり。海に行く。あ、海ね、はい。あ、そうか、まあ、それもここ焼津藤枝ならではの。そうですよね。ゲームはちなみに誰とやるんですか？
誰と行くゲーム、あ、そう、誰と一緒にゲームやったり。変わんです。あ、なるほど、やっぱ仲がいい。はい、仲いいですね。うん、一緒に二人住んでるんですよ。そうなんですね、はい、なるほど。じゃあ、あの、ちなみになんですけど、そのカウアン選手以外でマユシーの選手、この人と仲いいよっています？いますね。おマス君とか翔平君とか結構仲いいです。うん、なるほど。結構人、はい、仲いいですね。あのキャンプ、うん、一番最初チームは2月とかにキャンプやるんですけど、そこでペドロと俺が同部屋で、おお、俺もびっくりしたんですけど、ね、そこでもう仲良くなっちゃったな。はい、いろんなもう、あのポルトガル語とかブラジルでの生活とかいろいろもうめっちゃ聞きましたんで。おお、なるほど、はい、え、じゃあちなみにピコ師匠、その教えてもらったポルトガル語今でも喋れますか？喋れますけど、喋れないです。喋れるんですけど、ちょっと番組的に多分世間的に NG のことばっか教えてもらったんで、やっぱり高校生なんで、高校生はやっぱ基本的に、まあ、下ネタでコミュニケーションするっていうか、世界共通じゃないですか、下ネタは。そっからやっぱり入ってきたんで、それで盛り上がったんですね。はい、めちゃくちゃ盛り上がったよな。はい、普通はキャンプ2ブレンの間って寝るんですけど、はい、もうその話とかでめっちゃ盛り上がって2人とも寝るんで、一気にそのキャンプでぐっと距離縮めたわけですね。そうそうそう、なるほど。楽しかったね。楽しかったです。